の話でございます。はい。安政元年、11月5日、安政南海大地震が起きたわけですね。龍馬はその時どうしていたかという続きでございます。はい、坂本家は、父八平の妻の伊予、5歳ですね。はい、そうですね。権平、龍馬の一番上の兄、権平と妻子、龍馬自身、それから乙女の全て無事であった。ああ、そうですか。建物もほとんど被害はなかった。うん、ちょっと瓦が落ちるぐらいですね。雪瓦が数枚落ちたが、家も蔵も異常はなかった。少しの異変もなかった。ああ、そうですか。坂本家には被害は全くなかった。うん、本家の最大、最大にも何事もなかった。龍馬は、俺は、牛上と、九段太を見回ってくると言って出かけた。牛上は、父八平の実家、山本家。九段太は、堀川沿いの、継母、伊予の実家、北田池であった。龍、馬は、俺は、牛上と、九段太を見回ってくると言って出かけた。牛上は、父八平の実家、山本家。九段太は堀川沿い、堀川沿いの、継母伊予の実家、北田池であった。地図で示しますと、ここは龍馬の家ですね。龍馬の家。見えますか？はい。北田池っていうのは、ここですね、北田池。はい。北田池。そして、山本家というのはここです。ここです。山本家。近いですよね。そうですね。龍、馬の家がここで、山本家がここで、北田池は、ここですね。龍馬は、九段太は堀川沿いの北田池を見舞いに出かけた。津波と火災に阻まれ、たどり着けなかった。あ、そうなんですか。龍馬の被弾の群衆が争うようにして、道を急ぎ、歩くようにして道を埋め尽くし、動くには動けないような形で思い取った。流出しなかった天神橋を渡って、牛上山へ向かう避難の人々を目を凝らすようにして見ていた龍馬の視界に、北田池の長男、龍太郎の姿が群衆の中から彼一人大きく鮮やかに飛び込んできた。牛上と、これはですね、川ですね。川です。天神橋というのはここに一本あります。この当時はね、橋が一本しかなかった。うん、現在はね、何本も橋ありますけれど、川が、牛上川と言いますけれど、現在は橋が何本もあります。当時は真ん中に橋が一つ、天神橋という橋があっただけです。従って避難する民衆は、この天神橋を渡りますからね、動くにも動けない。そうですね。動くないような形で動いとった。龍馬がですね、天神橋を渡って、牛上山へ向かう避難の人々を目を凝らすように見ていた龍馬の視界に、北田池の長男、龍太郎の姿が群衆の中から、彼一人が鮮やかに目に飛び込んできた。うん、まあそういうこともあるんでしょうね。はい、人間のですね、そうですね、まあ潜在的な本能か、うん、そういう働きをするのかどうか知りませんけどね。関心ある人の姿が目に入ったんですね。夜から龍馬は、龍太龍太と言って、この少年を可愛がり、牛上山や鏡川へよく遊びに連れて行ったので、この大地震の日、龍太を無意識に探す気持ちになっていたので、北田池の10歳の子供が家族にはぐれているのを見つけることができたのであろう。こういうことですね。うん、この日、大地震が起こると、北田池の人たちは、急いで、牛上山へ避難した。牛上山というのは、鏡川の背後の山ですね。うん、その時の家族は、ユーの母、スカ、72歳。弟の当主、ヒュースケ、44歳。妻、コウ、32歳。長女、ミカ、11歳。それから、今問題となっている、長男、龍太郎、10歳。うん、二男、健次郎の5歳であった。ところが、その中に、龍太郎の姿だけは見えなかった。どこへ行ったのか、
わからんということで、家族は大騒ぎしとった。家族は不安と心配で、狼狽していたが、後になって、龍太郎は、龍馬に保護され、本町筋一丁目の坂本家にいることが分かった。坂本家は、龍馬が、連れて帰ったんですね。天神橋の中で、軍師の中に紛れ込んでいる龍太を発見して、自分の家に連れてきたんですね、坂本家に。坂本家にいることが分かり、安堵した。無論、龍太郎は無事であった。じーんと津波を収まり、俊介が一家を連れて、九段田へ帰ってみると、一面、焼け野原で、森と家の後には、焼け焦げた塩の塊が残っているだけだった。坂本八平は、八平と言いますけど、八平は、妻の実家に、園地の手を差し伸べた。坂本家の離れの客殿を移築して、元の屋敷跡に大切にやったのであった。坂本は、不要な豪して、母屋離れ、茶室、蔵などが行くともあったが、その中の客用の離れを妻の実家に送ったのであった。北田家は、明治維新まで、この家に住んでいたが、商売に手を出して失敗し、家内は全て失ったという。客殿とは大げさのようだが、土佐あたりで大きな農家で、不審のいい来客用の離れなども建てると、これは客殿と言っていたようである。客殿と言っても、そのためで客殿じゃないんだけど、まあ、そういうことですね。農家でも立派な離れを客殿と言ったんだよ。その客殿を移してやったんですね。八平は妻のために思いやりのある行為をしたんですね。このエピソードは、八平の人柄を語るものだが、同時に意を通して、坂本北太両家が極めて親密な関係にあったことを語っている。坂本家は200国近い領地高を持っていたから、勝ち姉妹の収納や帳付け、勝ち姉妹というのは、小作堂から上がる高米ですね。勝ち姉妹の収納や帳付けなどで、番頭を雇うなどもしていたであろうが、主婦の果たす役割も大きかったことであろう。御用商人の家に嫁いでいた以上、下田屋の主人に嫁いでいた以上は、おそらく計算が達者だったんですね。おそらく、そろばんなども巧みで、貧相にも明るい女性だったろう。そういう警部の存在が、龍馬の詳細にも何らかの影響を与えたとも考えられる。つまり、坂本龍馬はその後、海援隊を作って商売をする。その前に亀山社中を作って貿易をする。そういうですね、まあ、詳細というものが、まあ、子供の頃から、まあ、家にいて育まれていたろうということをここで言ってるわけですよね。